これ実は絶対バレない防犯カメラ。火災報知器にしか見えないから、両面テープや付属のネジを使って天井に設置すると違和感なく撮影がバレたくない。浮気調査や家庭内暴力、窃盗の新刊など様々な証拠撮影に役立ちます。使い方はとても簡単。アプリを使ってスマホと本体を接続すると、遠く離れた場所からでもスマホから遠隔監視、遠隔撮影ができます。子供部屋に設置すれば子供の見守りにも役立ちます。証拠撮影に最適な防犯カメラは防犯カムカムにお任せください。